セブンカップ。総勢8名のパチンコマスターが賞金10万円、そして己の威信をかけトーナメント方式で優勝を争います。実力と運を兼ね備えた者だけが勝ち残る完全自腹の定ま勝負。制限時間7時間、投資上限5万円など実践ルールはご覧の通りです。サイツセブンカップ、44回目となる今大会にもご覧の豪華な顔ぶれが揃いました。こちらがトーナメントの組み合わせ。すでに源ピカルが初出場で見事準決勝進出を決めています。今回お送りするのは1回戦第2試合、ゼットン大木 VS 桜キュイン。戦争反対、争うのはサイトセブンカップだけでいいのだ、のサイトセブンカップですね。久しぶりなんですけど、今日の対戦相手がキュインちゃんですよね。昔はね、サイトセブンカップはキュインちゃんあんまり強いイメージなかったんですけど、前回が、準勝してるってことでね、最近は調子いいのかなということで、自分の方がね、あまりいいというか、今年はあまり調子がよろしくないんですけども、めげずというか、普段通り、丸太を探して、無になって打っていこうと思います。頑張ります。はい、おはようございます。前回準優勝の桜キュインです。いや、私にとってはもう苦い思い出でしかない1回戦なんですけども、今回対戦相手が一応必勝ガイド最強の男と言われて今日ね来たんですけども、蓋を開ければゼットン大木さんだということで、もちろんね、サイトセブンカップでは勝ったことはない相手なんですけども、基本的にはそんなにお強くはないイメージなので、でももし今回1回戦で大木さんを倒せば、必勝ガイド最強の男を倒したということで、必勝ガイド最強の女って名乗れると思うので、1回戦突破しつつ、最強のね称号をいただこうかなと思います。争うのはサイトセブンカップ。今回戦いの舞台となるのは東京都足立区のマルハン鹿浜店、環七鹿浜橋近く鹿浜交差点そばにあります。パチンコの設置台数は520台、持ち玉大移動、出玉の共有も可能です。最新人気機種はもちろん、1パチも充実のラインナップ。各種情報は当店ホームページでご確認ください。サイツセブンカップ1回戦第2試合、キックオフ。寒い、おはようございます。いや、寒いよ。桜が咲く季節なんだけど、めちゃめちゃ寒いんですけど。いや、おはようございます。準優勝の桜キュインです。いや、でも気づいた、私1回戦が一番緊張しますね。ちょっと多分負け続けて負け癖がついてるんで、なんかこう1回戦の空気感、あ、やばい負けるっていう多分空気感になってる。ダメだ、負けちゃダメだ。それにでも前の印象だと海っすよね。海が強くて、あとはこのタンバーマットのコーナーに勝機ありと思っております。でもゲージだったらいるか。いや、ちょっとね、打ちたい台はあるんですけど、あ、これストライクイッチーズね、これちょっと打ちたくて、割とこの中ちょっと変わってるんですよね。回転体があるやつでムラが結構出るなって打ってて、でも一応他にも見ます。よし、じゃあとりあえず、井田店で今日は多分、探すと思います。で、とりあえずステージに4、5発通して、で、なんだかサーメッシュで行こうと思います。目標は23、いや、24。はい、ストライク1ずつ2から打っていこうと思います。サクッと初当たり引いてラッシュ入れられれば、割と有利に立ち回れるんじゃないかなと思ってるんで、いや、今日はね、本当大木さんをぶっ倒したいと思います。そうですね、とりあえず、回転率というよりステージだけで、ステージが今ちょこんと乗ったのはカウントせずに、ちゃんと乗ったやつで8の2でした。なので移動します。戻ってくることないかな。
実戦スタートから30分が経過しました。素直に打ちたい台からスタートしたキュインちゃんですが、残念ながらちょっと続行不可なんで移動します。どうしよう、移動先が、はい、新花のケージ3に移動してきました。ちょっとね、予定が狂っちゃったんでもうちょっとテンパり始めてますけど、これ試しに打ってみて良さげなら粘ってみようと思います。あー頼む、すぐ当たって、いやほんとほんとクソオカルトなんですけど、ケージ3割とね当たる台40回転ぐらいで当たるんでさてそんな中、イダテンの島を探るゼットンはこれが早くも5台目。よし、まだ3回転しか回してないけどこの台打つ、しばらく。ステージ癖のいい台が見つかったようです。5台目かな、ようやく。あ、今のは決まんなかったけど、おい決まった、OK、上機嫌で打ち込んでいると間もなく、おい行くんだ、これがな 25% なんだけどな、間違いないんだよね。ゴールする、ゴールする、よっしゃ。総投資3000ですね。この台に1000、20回で。いやーでも1万円のような当たったの久しぶりだな。特訓煽りからの全回転リーチ、完璧なる先生のゴール。大移動後わずか20回転、投資金額は1000円でした。さあ早くも先を越されてしまったキュインちゃんですが、びっくり、思ってたより期待だった。一応ね、お押してる、忙しい。この電撃ボタン震えからの押してまいるからの新部屋のケージゾーン、まあ、結構注目演出も出てるからね。 50% ぐらいだけど、まあまあまあ結構ね、初当たりに絡むんでいいよ。結構王道な感じです。ただ保留とかもがっつり上がってほしい。あと松風がスタンバってるんでな、まあ多分リーチ行った時とかに発動するのかな。金保留行ってくれればな。金ふすまからの、いやまだ分からんこれ。あ、八先輩、熱い。7ならなお良いんだけど。あ、フリーズ的な。わお、2回も出た。これどうなんだろうな、なんか押してマイルボタン1変動に2回出るってどうなと思います、どうなんでしたっけ。なんか前作のね、ケージボタンって1変動に2回出ると超激アツだったじゃないですか。多分ね、当たると思うんだよね。もう当たりやつ、これ絶対当たる今回ね、キセルめちゃくちゃ熱いんで、でちょっと発生タイミングもね、今までと変わって、かっこいい、かっこいい、ケージ。あ、ここで松風が発動して、あ、なるほどね、カットインですね。まあ金の方が全然いいんですけど、まあ、出ないよりは、え、大丈夫だよね、なんかリーチ弱いけどね。いや、あら、40回転ぐらいで当たるんすよあー気持ちいい、ゴール。いや、ここで昇格してもらいたいですね。斬撃がでも青い。あー、ふー、そううまくはいかないか。通常図柄ではありますが、本当に40回転くらいで当たりました。確変昇格です。やだー、刑事さん、 ST でございました。さあそして一足早くラッシュに突入したゼットンですが、もう本当に嫌いこの台。
早くも終了でしょうか。こんなんすよ、いつもこれじゃ勝てないよね、回ってもね。まあ、いや、とりあえず出玉が飲まれるので、と飲まれて考えよう。やっぱダメだ、この台は。9ラウンドが1回あったものの、みこすりで果ててしまいました。ソーローボーイで知られるトラマツ以下の大失態。出玉はわずか1箱です。ああ、しょうもな。まあいいや、打ちます。さて一方、こちらは継続率およそ 83% の新歌舞伎ラッシュですが、いやー、弱いな。4連チャンか。いやー、しょぼい、しょぼすぎる。しかも1回2ラウンド引いちゃってるのがもったいないですね。全部10ラウンドだったらなっていう。まだ、いやー、でももったいない。5、6連はしてくれよって感じですね、このスペックだったら。いや、下手くそだったな。どうしよう。ここでキュインちゃんはとりあえずライバルの様子を伺いに。ホーキさんは、あ、当たってはいるのか。あ、3連つらー。弦の3連つらいですね。三連先生ですか？え？三連先生ですか？ケイジは何言ってんの？私、ケイジ3言ってます。いやー、さすがお目が高い。あ、本当ですか？ケイジ3にちなんで、3にしました。あ、さすが、さすが先輩、うまいな。なかなかゲンさんで三連難しいですもんね、逆に。いや、俺、この前のゲンさんも三連だったなっていう話したのよ。うわー、三連の男ですね。そう、抜かずの三、やかましいわ。いや、ゲンさんの3連逆に難しいからね。逆に難しい。5連以下が普通だから俺。抜かずの3、やかましいわ。実戦スタートから90分が経過しました。持ち玉が飲まれるまでは伊打点を打つと言っていたゼットンですが、もう一度いけ。あー、いかないね。いかないね。でも大谷がようやく160回転でようやくの見せ場っちゃ見せ場か。これ6点のままだともらいっすよね。6点から変わんねえ、マジで。だったらもらいっす。162回転です。このペースだと多分170は絶対回るんで、はい、もうもらいましたね、だけです。まあ、上手と、まあ、250個ぐらい球残ってるんで当たりました。で、そうですね。あ、3点変わってる。見てなかった。え、いつの間に赤ねとか言っても3点変わってた。やったね。ちょっと待って、でも打ちたくねえよこれ、怖えよ俺。ゼットン、これまたラッシュ突入のゴー。さあ今度こそまともに連チャンを伸ばすことができるでしょうか。俺33連が2回なんだけど、それが最高で、いまだにそれを超えられないんだよね。93って書いてるからね、お前本当に頼むぞ。さっきの借りを返してくれたら言わん。とりあえず平均、いや13連してくれ、頼む。93いけ。13連チャンという控えめな目標ですが、果たして。ぶち殺すぞ本当に。マジでそんなことすんのこいつ。なんと早くもラッシュ終了の大ピンチです。うるせえバカ。やってろやってろ。こんな台ですよ現在。皆さん、93はないっす。はいはい、やっとけやっとけ。まあいいや、とりあえずこれ飲ます。あー、しょうもな。20秒待っても絶対勝てない。ハンドルを左に戻してくれ。うるせえよ。左に戻してくれ。うるせえよ。実戦スタートから2時間が経過しました。ゼットンのやらかしのおかげもあり、現在リードするキュインちゃん。お、直江さんだ。
緑以上だったっけな。ケージだったらね、赤以上なんですよ、確か。お、なんか赤赤になった。なんだこいつ何この子、かわいい。あ、でも赤保留。先読みも熱いと。あ、なるほどね。あの、かわいいケージくんがゲーム数をね、赤にしてくれたんですね。なんだろう、もっとモリモリでいいんだけど。これで新花のケージゾーン、もっと濃い。保留も金になっていいと思うんだよな。あー、この金保留、赤ふすま、次元だよな、次元だよ。もっとくれ、押してマイルとか。赤ふすまね、金ふすまが良かったわ。なんか大丈夫なのかなこれ。なんか、なんかな、なんかな、なんかちょっと不安なんですけど。キセルもないしね。なんか全部 50% 止まりってイメージ。あ、赤、いや、なんかリーチも弱いな。カットイン金出ればね、めちゃくちゃ熱いんですけど。赤か、赤か、怖い。当たって、あー、そうですか。おー、おー、押してまいる。うわー、嬉しい。ゴール、なんだけど復活だった。あー、あー、でも変わってくれね。これがな、ラッシュだったらなおのこと良かったんですけど。まあでも時短で引き戻しも全然あるんでね。さて、そんな中、時短後わずか58回転でまたまた初当たりをゲットしていたゼットンですが、まあ、待ってろよ。まあ、ちょっと延命しただけでしたね。まあ、結局保留は積む痛みがあったってことですね。3回連続のラッシュ突入とはなりませんでした。さあ、そして時短引き戻しからのラッシュ突入を狙うキュインちゃんは、赤保留、マジか、これは外したくない。行くんじゃないですかこれは。そんな当たんないとか嘘だろう。書いたらも赤い、テロップは白い。いやー、大丈夫か。さすがに当たってほしい。あ、赤い、オッケー、よし、やりました。見事時短中の引き戻しに成功。ラッシュ突入を決める6本目のゴール。いやー、嬉しい、これはたまらん。いや、もう自力引き戻し大成功です。実戦スタートから2時間半が経過しました。はい、ここで飲まれました。ただ周り自体はこのラウンド103で計算して、まあ、さらに上がってるわ。 24.8 まで上がってる。だから、まあ、普通に考えればこれを打つのは正解ですよね。これをやめる理由はどこにもない。そして20年前だったら間違いなく歯食いしばっててもこれね、普通に打ってますよ。ただもうちょっとね、やってらんないじゃないということで、ちょっとこの台見てみましょう。うん、はあ。
持ち玉がなくなったところで席を立ち、改めて店内をチェックし直すゼットン。まあボードあるかなって、パッてありそうだなと思ったのはルパンなんで、移動するとしたらルパンかな、やっぱり。と言っていましたが、結局、まあいいっす、ゲーム打ちましょう、もうしょうがない、レーンしないって知ってるけど、まあ一応試してない1台、ちょっとこれ試して、ダメならまたこのショボレン台に戻ります。さて一方、ラッシュ中のキュインちゃんは、マジでムカつくわ。いやこれ ST 実質2連なんですよ、時短引き戻しだから。なんでこんな続かないの、どうすればいいの。もう当たってラッシュまで入れてもさ、こんな続かないんじゃ無理だよ。たったの3連チャンで終わってしまいました。いやもったいないですね、せっかく時短引き戻しの引きにもしかしたら全振りしちゃったのかなっていうぐらい ST がダメですね今日は。いやなんかな、 ST が今日4連と2連だから、なんかもう当たったとてって感じがしちゃいますけどね、どうしようかな。そうですね、最初の線が37も満タンでちょっと追っちゃったんですけど、やっぱりステージが左よりよっちり分周りも多分低いと思うので戻りましょう。もういい、しょうがない、連チャンしない間に戻ります。4000円を投資して97回転回したところで、先ほどの168番台へ出戻り。さあ現在劣勢の初代衛星チャンピオン、前半戦が終わる前になんとかもうワンゴール決めたいところですが、さっきの 中攻め7のが全然ないからね。まあ、一応玉貸しをしたばっかりです。帯は普通だけど当然止まりますわな。今でも変動の駆け引きの時の菅田天使がすごい早かったんだけど、なかなか見んけどな、あれ。とりあえず今回は影さんまで行こう。いいしじゃないね、はいはいはい、とりあえず影さんでガンガンしよう。せいちゃんたった数回転前にガンガン極限を外してます。叩くとガンガン、もう一回来い、やり直そう、ガンガン、おいおい、オッケーオッケー、行くぞのままなんかい。そこはちょっと違うんだけどな。まあここはもうね 100% 攻撃しかないから、はい、このメモに意味はない。赤、オッケー。もう逃げ場はねえぞ。逃げてんちゃう。追い詰められたのはお前や。ああ来ないのか。いやガンガン2連続で外したくないぞ。カットインちょうだい。はい、あーカットインだけど、カットインだけど、まあまあまあボタンが欲しかったね、まあいいや。いやでもさっきのよりは可能性ありますね、はい、そらそうだよ。さあ、13時半までなんで実戦終了1分前です。だからこれが入ればベストよね。ゼットン6本目のゴール、はい、
見てしまった。黄色です、黄色です。見る気なかったのに。大移動後65回転、投資金額は3000円でした。さあラッシュ突入なるでしょうか。オッケー、やりました。完璧じゃない。完璧よ、レンガ飲み屋以外は。前半戦終了間際、本日3回目のラッシュ突入を決めました。ハーフタイム。さあ長剣の腰、後半が楽しみですね。楽しんでください。よし、まあ言うのはただなんで言っときましょう、目標70ゴール後半ご期待ください。ゼットンが苦手な伊達店で奮闘中、ラッシュを残し前半戦終了となりました。現在キュインちゃんがリードしていますが、全く予断を許さない展開となっています。はい、前半戦が、終了しましたけれども、いやなんか聞きましたよ。何ですか、ラッシュ入ったって。めてめて、終了5分前に、ガンガンからの極限が出て外れたんですよ。はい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 、うわーと思ったらその数回転後に、はい、当たりました。お詫びが、お詫びはいただきました。ただ今のところ今日の実績でいうと、3連単発なんですよ、うん、平均2連なんですよつれーつれーよね。つれーけどそんなわけないじゃないですか。そんなわけないと思うじゃないですか。いや、そんなわけないと思うんですよ、やっぱり。って考えたらその3連スルーだった分が3回目のラッシュで来ちゃいそうで。そうなのよ。いやだってそんなわけない。いやそうですよ、フリちゃんもねそれ期待してるフリちゃん。そんなわけないもんね。まあでも現状で言うと俺まだ全然マイナスだから、マイナス2000発ぐらいなんで、あ、でもまだ全然速攻じゃないですか。だってキリちゃんお金使ってなくて持ち合わせでずっと遊戯してる。そうですね、一応プラスなんですけど、でもね今通常時なんで、普通に考えたらゲンさんのラッシュなんてさ。だからゲンさんのラッシュって俺練習しないって いろんなところで言って実際練習してないの。なんで打ってんすか。いやいやいや、もう そもそもの疑問、マジでそもそもの、それ言っちゃダメなのよ。やっぱちょっと希望抱いてんじゃないですか。いやまあ元プロだからどうしても期待値負っちゃうんだよね、うんうん、なるほどね、うん、そう。あ、じゃあゲンさんは結構いい感じだから、周りは、はい、周りも出たまま全然優秀なんで、もうラッシュさえついてくれば。そうなの。いや本当なんか私もう楽に勝たせてほしいんですよ。いやでもキュインちゃんさ、もともとさ、うん、今日朝ここに来る時に、はいはい、私6万使ってからバカって出る、いつもお金かかるんですよねって言ったくせにさ。そうなんですよ、今日全然でしょ。じゃ一応打ち方を変えてるんですよ。普段だったら大体私もう5万投資スタートぐらいの勢い。それ失格だから。そう、失格じゃないですこの番組の前失格だから、うん、そういう立ち回りを一応はしてるんで、自分らしさ皆無です。だからケージ3なんて打っちゃって、3なんて言ったらあれですけど、普段はそんなに、いや好きじゃない、そんなことないんですけど、初っ端はいかないかな、あんまり。まあまあ、でやっぱくすぶってますしね、まあ、なんだかんだで。まあでもこのまま終わる気いいんじゃないと思ってますんで。いやちょっと終わりたくない。いやでも俺あれが伸びないともう死んじゃうんで。いやもう死んでもらって。次回のサイトセブンカップは1回戦第2試合、ゼットン大木 VS 桜キュインの後半戦。ご存知初代衛星チャンピオンと覚醒したポンコツ娘、超絶パチンコバトル、衝撃の結末をドンメセット。人気テレビ番組が YouTube で見れる。充実のラインナップで配信。毎週火曜最新、ウイチと光の面白いテレビ。毎週水曜配信、嵐と松本。毎週木曜配信、魚拓と成瀬の土とすっぽんぽん。毎週金曜配信、どうにか貧乏家族。さらに第3第4月曜サイトセブンカップの最新大会を配信。 YouTube オリジナル番組未公開シーンも定期で配信予定。メンバーシップに登録して限定動画を楽しもう。リクエストもどしどしお寄せください。サイトセブン TV。